車を改造せずにはいられない重症患者の皆さん、こんにちは。改造車あざん言ってなかった。それいいですか。もうしょうがないよね、もう。はい、え、服を変えたかったの？あ、しかもよりによってこの RDB のめちゃくちゃ目立つやつ。車を改造せずにはいられない重症患者の皆さん、こんにちは。改造車ジャーナリスト土井パフォーマンスです。今回はモンドショップ名古屋でカスタマイズさせていただいた車両を紹介したいと思います。紹介してくれるのは飯村店長です。よろしくお願いします。お願いします。今回紹介する車がこちらなんですけれども、はい、レンジローバー、はい、なんか最近ようやくレンジローバーのカスタマイズ、うん、ちらほら出てきてません？そうっすかね。そんなことないっすか。そんなことないっすか。結構僕の中では、はい、まあまあやってる。あ、名古屋店でも入庫多いっすよね。そうそうそう、それこそマンソリーも組んだし、はいはいはい、まあ、タイホールもだし、ね、まあ、Q3も結構前から確かに確かにクラシックと並べて、はい、あれだって何年前、はい、去年、去年夏だよね。そうっすね、去年の夏かじゃないですか。去年の夏か。でもなんか全体的に、世の中全体的にまだレンジローバーをいじるみたいな空気にまだあんまり、まあ確かにですよね。最近なんかようやくこうエアロついてる車とかタイホイール変えた車がなんか出てきたかなと、僕なんか個人的に、はいはい、ただ名古屋は割とお入庫をいただいてるということで、ね、で、うん、こちらのお客様気になるんですけれども、はい、なんか先ほどお話を聞いたら、はい、新規のお客様ということで、はい、ありがたいですね。そうですね、最近結構多いんですよ。あ、そうなんですか。多いんです。で、僕はほとんど、まあ、知ってる方も知らない方もいらっしゃると思うんですけど、僕はあんまり名古屋にいないんですよ。名古屋店に正直あんまりいないんですよ、はい、週1か2ぐらいなんですけど、まあ、あれ本当にありがたいことに会社に飯村さんいますかって、あ、ご指名をいただいたんですか。お電話をいただいて、はい、でいうパターンが、はい、結構ありがたいことがありまして。あ、そうなんですか。で、それで今も別の車で、まあ、九州のお客様から DB12 を預かってますけど、はい、今回もこの方もそのきっかけで、この方も九州で。ありがたいっすね、遠方からご指名をいただいて、はい、会社にいないのに、はい、あ、失礼しました。会社にいないじゃん、店舗にいないんですよね、はいはい、一応各店をいろいろこう、はい、見て回ったりとかっていう役回りなんで、はいはい、まあ、店舗にいないんですけれども、ご指名いただいて、はい、今回カスタマイズさせていただいたということで、はい、でしかも紹介するのがレンジローバーのトップレンジ、はい、SV でございますよ、はい、SV でございます、はい、というわけで、はい、もう車が超高額車両ですからね、はい、でしかも今回色なんか見たことない感じに仕上がってますけど。そうなんです、結構いろいろ触らせていただいて、最初の話だともうタイヤホイールローダウンぐらいだったんですけど、はい、お預かり中に、あ、こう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 、はい、追加追加追加で、はい、でこれボディカラーこれどうなってるんですか。もともと艶がある白だったんですけど、はい、今回ボディカラー白い部分はステルスのプロテクションフィルムを貼ってマットホワイトに、なるほど、なっております。つや消しタイプのプロテクションで保護されているということで、はい、全身がマットになっていると、はい、なってます。で、つや消しタイプなんで貼らない部分があっちゃまずいじゃないですか。はいはい、はい、というわけでこれ全部ですよね、今回全部です。で、もともとそのレンジローバーの純正マットボディの車ありますよね。あるある、はい、で、それもこういう下回りとか、はい、こういうところはグロスなんだよ。そうなんですか。そう、マンソリー組んだ車も、はい、もともとあれマットボディの車、はい、そうですね、で下がグロスブラック、はいはいはい、ボディがマット、はい、で、あの車はルーフグロスブラックっていう、はい、なんかサンドイッチだった、はい、だったんで、もともと純正のマットボディって言っても全部マットじゃなくて下はグロスだしっていう感じなんで、まあ、それに準じて白い部分だけはステルスを貼ってマットホワイトに、純正っぽく仕上がってる。そうで、黒い部分は通常のプロテクションを貼ってそのままグロスの状態で。なるほど、グロスのところも貼られてるんですね。貼られてます、はいはい、というわけであんまりこうすごい激しくいじった感なく、うん、はい、しっかりニュアンスを変えて、はい、でしかも傷から守れてる、はい、で最近のしかもプロテクションフィルムってすごく性能も高いんですよね、うん、すごく良くなったと思います。透明度ももちろん高いですし、はい、耐久性もアップして、はい、であとなんか傷が勝手に消える、はいはいはい、熱でね、なんか熱で温まると細かい傷が消える機能なんかも、うんうん、で特に通常の塗装のマットだと手入れ大変じゃないですか。大変、まあ、この辺多分ご自身で洗車されるって方ほとんどいらっしゃらないと思いますけど、うんうん、やっぱり普通に洗車しただけでも少しずつツヤが出てきちゃうとかっていうのもあると思いますので、その辺こうマットを貼っといていただけると、はい、まあ、その辺も守れるんで非常にいいかな、はい、でもちろん施工に関してこの辺は全部外してるわけですもんね。もちろん外します。というわけでプロテクションだけのご用命もお待ちしておりますので、はい、ご相談いただけるというのが、はい、
あとペイントカスタマイズなんかはしてない？してます。あ、してるんですか？はい。分かりません。はい、ですよね。はい、はい、レンジローバーに関して言うとボディカラーがあって、はい、グロスブラックがあって、はい、SV に関して言うとここがグレーっていうか、はい、ガンメタっていうかシルバーっていうか、はいはい、入ってますね。でここがなんかこうブラックメッキみたいなが、はい、あって、はい、でここも SV なんでこうブラックメッキ調になってる、はいはい、ここは黒なんだけど真ん中のここだけがガンメタ、はい、はあ。あんまり気にして見たことなかったですけど、うん、じゃあ細かく見ると質感の違い、結構いろんな色を使ってる、色の違いが結構複雑なんですよ。そうで今回は全部黒にしました。あ、なるほど。黒と白だけ、はい、でこのエンブレムも真ん中は黒だけど縁がガンメタ。あ、はいはいはい。なんでこれ実はこの全部ばらせるの、はい、あ、そうなんですか。枠と真ん中の文字をばらすことができるんで、ばらして枠だけグロスブラックに塗ってます。意外とこれでもこれ板金の方の人とかからたまに聞きますけど、うん、外して塗るっていうのは簡単だけど結構大変みたいですね、はい、すげーめんどくさい。両面ももちろん貼り直さないといけないし、うん、こうやって文字がバラバラになってると並び直すのがすごい大変っていうことで、はい、まあ、この辺なんかもでも多少でも違和感あるとあれってなっちゃいますからね、うん、そう。だからやっぱもう徹底的に色は残したくないんで、もう今回は白黒っていう感じで、色もこう数を少なくして、はい、あえてシンプルに見せて、はい、というわけでいじってないように見えるんですけど、はい、かなり手が入ってます。こんなフロント周りになってる、はい、そして横、はい、横行きます。いいですか？はい、どうぞ、はい、そんなレンジローバーに履かせたホイールがこちらです。はい、こちらです。 HRE522M。 こうきましたか？はい、はい、これ522といえば、はい、もう言わずと知れた、はい、ポルシェのターボのホイールのオマージュというか、うん、まあ、それをベースにしてるホイールですよね、はい、がレンジにはめると、はいはい、なんすかね、めちゃくちゃしっくりくる。めちゃくちゃしっくりくる。そう、意外だったっす。そうなんです。単体でこのホイールだけ一時期こう名古屋に飾ったって、はいはいはい、何にはめるのかなって、はいはい、サイズ的にも大きいし、はいはい、でもいろいろ想像したんですけど、まさかレンジにはめるとは思わなかったです。はい、レンジにはめました。でこれってでもよく考えると、まあ、僕らのもうそういうオマージュのホイールって聞いて見てるんで、うん、はい、まあ、ターボのホイールが一番先に連想するっすけど、これもう全然前情報なしに見たら、うん、まあ、確かに特に今回ワンピースですし、うん、この太いスポークの5本スポーク、はい、なんで、まあ、SUV にまあ似合いますよね。そうそうそう、はい、そう、意外と。でしかもその太めのスポークの単造ホイールってあんまり種類が選べないっていうかね、ないっていうかなんだけど、でかつ24インチで、まあ、サイズが大きいじゃない、はい、このホイールを持ってきた時にものすごくしっくりくるなっていう、うん、思います。で今回このワンピースっていうのが結構でかいと思うんですよね。はい、はい、で結構3ピースとか、うん、特に2ピースなんて結構個性的な形になるんで2ピース3ピース選びがちですけど、はい、あえてこの SUV なんかは特に、はい、ワンピースにすると大きくも見えるし、なんかすごい力強い感じが、ピアスボルトついてるデザインなんかだと、うん、まあ、ちょっとこう賑やかさは出るんですけど、はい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 、やっぱりちょっとシンプルさはかけ離れちゃうじゃないですか、うんうん、なんでこの辺かなり新しいというか、そう、意外な組み合わせで。レンジってボディがなんかつるっとしてるじゃない、はい、だからなんかこういうシンプルなホイールはすごく似合うなと思いました。そして今回フィニッシュも、はい、これブラッシュドですよね。ブラッシュドです、はい、非常にシンプルな仕上げで、はい、もう足元だけなのにめちゃくちゃかっこよく、そう、めちゃくちゃかっこいい、シュッとしてますよね、うん、そして今回サイズはこれどうなってるんですか？295-30-24なんでちっちゃい方。あ、そうなんですか？はい、を使ってます。レンジローバーの場合は24インチつけると適正サイズで言ったら 285-35-24 なんですけど、タイヤの厚みがちょっと出るんでシュッとした感は出ない。で今回は295-30-24のアドバンスポート履いてるんで、タイヤサイズ外径ちょっと小さい方向なんですけどシュッとした感が出るんで、なるほど、そっちのサイズを使って、車高は IID のロワーリングを使って下げてます。これアクセスモードですよね。そうです、一番下がってる状態、はい、だからタイヤでも結構見た目が変わってくるんで、うん、まあ、その狙ってる車高と、うんうん、あとホイールのデザイン
フィニッシュなんかと合わせて、はい、まあ、タイヤサイズ、そうです、まあ、タイヤ銘柄なんかを、はい、まあ、この24インチだとあんまり選択肢ないですけど、うんうん、選んでいただけるとかっこいいのができるのかな、うん、そうですね。というわけで今回こちらが装着されていると、はい、ワンピースいいっすね。ワンピースいいよね。内側もしっかり見えるし、うんうん、2ピー3ピーってなかなか内側見えないじゃないですか、はいはいはい、というわけでしっかりこの辺が装着されている、はい、であとはあとはこの辺も、はい、ここがあ違う色なんですよね。グレーだったですよね。を黒くして、で真ん中の部分は SV って透かしが入ってる、はい、ロゴが、はい、だから塗っちゃうとなくなっちゃうんで、はい、スモークフィルムで入ってる黒っぽく入ってる、はい、これ映像で伝わるか分かんないですけど近くで見ると確かに SV ロゴがちゃんと本当にほんのり浮かび上がる。そうはあ。確かにそれ消しちゃうのもったいないです。そう、なんかベタッと塗っちゃうのはさすがにちょっとねあれなんで、濃いめのスモークを貼ってうっすら見える。で剥がせばまた出てくるわけですね。もちろんそのまま、はい、というわけでこの辺もしっかり黒くなる。はい。であとはあとはまあ元々、はい、もうその辺は黒くて、でまああと後ろ、えどこ黒くなるんですか。ここをまずここあれここもなんかグレーグレーかなんかなんですよね。で、はい、後ろもエンブレムははい、前と同じように塗り分けを真っ黒にして、あここここそう、はい、でここもメッキ、はい、ブラックメッキみたいな、はい、SV なんで、はいはいはい、ちょうだったのを真っ黒にして、はい、でリアバンパーのここ、はい、ここがなぜかガンメタだったんで、はい、ここもあ前に習ってってことですね。そうそうそう、なるほど。じゃあ後ろも全部黒く統一させると、はい、黒と白で統一されてます。でこれ他のレンジローバーオーナー様が言ってたんですけど、ここ結構悩みどころって、はあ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 、こう黒くすると一周こうつながるよね、うん、あそうそうね、こういうふうにね。かといってボディカラー同色でなんかここにこうラインだけ残ってもあれだし、そうメッキを消す、メッキそのまま残すのも他にメッキがないとおかしいしっていう、うんうんうん、ただ今回白黒で全部まとめられてるんで、うんうん、まあ、非常にまとまりはいいのかな。そう、全然おかしくないというわけでこんな感じのエクステに仕上げさせていただきました、はい。じゃあ最後になりますけれども、はい、今回なんか改めて、はい、あの固定概念をこう一回こう外すというか、うん、なしにしてホイール選ぶっていうのも大切だなと思います、うんうん、そうね。で結構、ね、はい、そうこのなんかこのデザインだとこれにはめなきゃみたいなね。で特に HRE ってそのオマージュ系が割と最近揃ってきたじゃないですか、はいはいはい、ランボデザインの454とか、はい、あとは昔の M3 36M3 の528、はい、あとはもう昔ながらの人手の505とか、はい、あの辺だと僕らどうしてもそういう車見てきてるんで、うん、あこの車にはこれだろうなとかって意外にこうすぐ思いがちですけど、はいはい、一回それ置いといて、はい、ちょっと車のデザインとか、うん、まあ、あとホイールもアメタン特にホームページに出てるんで、うん、あくまでサンプルじゃないですか、はいはい、それを 1P で作るのか 2P で作るのか 3P で作るのか、はたまたそのサイズによってこう逆反り具合も変わって、はい、でフィニッシュでも変わって、うん、なんでそこの想像力はやっぱり大事ですよね、うん、そうですね。で特に今回それがめちゃくちゃハマったなというわけで、うんうんうん、まあ、今後もいろいろな組み合わせが提案できるんじゃないかなと思いますんで、はい、思います。ぜひボンド各店にご相談ください、はい、というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録と各種 SNS のフォローもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。